待て、くしゃ。今日ちょっと激しい。なんか激しかったね、くしゃみが。なんか、激しめのくしゃみやったわ。んで、なんだっけ、話の内容飛んでたわ。忘れたからもういいや。もう全部飛んでた今、くしゃみとしてね。思い出したら今度言うね。